はい、ヤマトヨテグスフィールドスタッフの佐藤です。今回ですね、中海に来ております。で、中海はですね、なかなか水が動かない、いわゆる汽水湖となっておりまして、今回の釣行では、水を動かしていく釣り、いわゆるジャーキングですとか、バイブレーションを使ってなんとかいい魚を取れるように頑張っていきたいと思います。あとですね、明日から釣行なんですけども、少し雨の予報で天気が心配なんですけども、天気を見ながらなんとかですね、状況に合わせて魚が取れるように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。よっしゃ、来た、やっと来た。いや、これは嬉しいですわ。よかった。いや、とりあえずほっとしましたね。いや、長かったです。いや、ちょっと肩の力抜けましたんで、もう一本追加できるように頑張りたいと思いますんで、はい、次行ってみます。風がどうかな。ああ、結構吹いてるな。では、ちょっと朝ですね、風が強くて、まあ、休憩してる時にですね、まあ、大体風速9メーター、10メーターくらい吹いてて、まあ、これはちょっと釣り自体が難しいなということで、一回休憩挟んで、今昼前ですね、12時前ですね。潮的にはまだ上げなんですけども、まあ、波も適度に残ってて、ちょっとなんか魚も出そうな感じがするので、ちょっと丁寧にここら一帯ですね、打っていきたいと思います。ようやく釣りができそうな感じになって、ここからがやっとロケですので、はい、ちょっと頑張っていきます。で、まだ風がですね、やっぱり残ってるので、まあ、メタル系のブレード、メタルシャルダスの 15g ですね。で、まあ、なるべく表層引きたいので、本当は25ぐらい入れたいんですけど、15でなんとか飛ばして、なるべく浅いレンジ狙ってみたいと思います。はい、ブローウィンの 110S ですね。はい、これ入れてみます。ちょっと歩きます。向こうに岬状になっているところと、そこのワンドを狙ってみたいと思います。朝やっぱり風が強かったんで、もしかしたらワンドの方に溜まってるかもしれないので、ちょっとワンドは丁寧に打ちながら、ちょっと歩いていってみます。朝風が吹いてたんで、多分こういったワンドですね、その風当たり面のついてそうな気もするんですけど、
厳しい、超厳しいな。例年のパターンでいきますと、だいたいこの初夏って割と釣れやすい時期でもあるんですけども、今年はなかなか気温が上がらなくて割と難しいです。苦戦してます。まずここの岬状になっているところを打って、その後こっちのワンドの方探ってみたいと思います。嘘、おらんすやばい、マジで。難しいな。あー、今当たったかもしれん。お、魚っけ出てきた。これ下げが始まって、上げの時は全くベイトっけなかったんですけども、下げが始まった瞬間、このリードの切れ目ぐらいからですね、小さいベイトがピチャピチャしたり、まあ姿も見えてたんで、やっぱりこのタイミングですね。よっしゃ、来た！やっと来た。バレんなよ、頼むよ。おい、あ、緊張するな、めっちゃ緊張する、頼むよ。やばいやばい、よいしょよいしょ。いやー、長かったー、マジで長え、はあ、よいしょ、ちょっと一回蘇生します。いやー、いや、めっちゃ嬉しい。いやー、めちゃめちゃ苦労しましたね。いやー、いや、これは嬉しいっすわ。よかった。はい、はい、なんとかですね、粘り勝ちっていう感じで取ることができました。やっぱり朝からですね、雨風が強くてなかなかポイントに入れず、でここのポイントに入ってもやっぱり上げのタイミングで少し厳しい状態だったんですけども、ようやく下げの始まり待って、いや、良かったですね。もう下げまでが長かったです。うん。これは非常に嬉しいです。だからリリースしますんで。いやー、とりあえずほっとしましたね。いやー、長かったです。いや、ちょっと肩の力抜けましたんで、もう一本追加できるように頑張りたいと思いますんで、はい、次行ってみます。はい、今回使用しているラインが、こちら、PE レジンシェラー8と、フロロショックリーダーになります。PE レジンシェラー8の方はですね、8本よりの PE ラインです。で、私がですね、主に汽水湖でシーバスを狙ってるんですけども、まあ、汽水湖といえば流れがですね、緩やかなところ
が非常に多くて、そのわずかな流れを感じ取るためにも、無駄なノイズが少ないこの8本よりを使用させていただいております。あとですね、今回ジャーキングで、シーバスを狙ってると思うんですけども、ジャーキングの時に張りが強すぎるライン、逆に、腰がないラインですとライントラブルの元になるんですけど、こちらの PE レジンシェラー8の方は適度な張りと腰があるため、ジャーキングでも、ジャーキングにもですね非常に向いているラインになっております。はい、今回使用しているリーダーがフロロショックリーダーになります。山陰汽水湖はウィードエリアが多く、リーダーの方にですねどうしてもウィードが引っかかってしまうことが多々あります。でその時に、スレに強いこのフロロカーボン製のフロロショックリーダーを選んで、釣りをさせていただきました。カンナをちょろっと入れます。はい、カンナいきます。うん、魚少ないんでやっぱジャーキングで寄せます。魚が少ないんでブローイン 140S でジャーキングで寄せたいと思います。今回だいぶ天候に悩まされたんですけど、やっと最後、いい天気になりましたね。ただ、一応今日は変わらず、厳しいですね。いやー厳しかったですね。いろいろ試してみたんですけど、ちょっと今回ダメでした。ちょっとまた機会があればですね、ちょっとチャレンジさせてもらいたいなと思います。はい、ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。今回ですね非常に不甲斐ない結果に終わってしまったんですけども、今回の調校で大和代さんのラインを使用させていただいて、厳しい天候の中でもなんとか1本出せたことは、プラスになったんじゃないかなと思ってます。また機会があったらですねぜひチャレンジさせていただきたいなと思います。はい、ありがとうございました。